はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、本日なんですが、お待たせしました、ビーステッドパンクケーキをね、作ってきたので本日はこちらぶん回していこうと思っております。ビーセットが追加されて本当にいろんなデッキがなんか相性が良くて、まあ楽しいね、デッキがいっぱいできるんですけども、パンクめちゃくちゃ相性良くて、そもそものビーセットと、これなんでかっていう話をするんですけど、パンクってまず墓地をめちゃくちゃ肥やせるじゃないですか、普通の自分自身のギミックだけで。例えばまあセアミンからディアノートをね、フォクシーチューン経由で特殊召喚して、まあ、展開していくと、まあ、カオスルーラープラスレベル8みたいな盤面になるっていうのはまあ有名だと思うんですけども、まあ、その動きをする過程で光闇が墓地落ちるんですよね。例えばオーガランバーだったらセアミン持ってくる段階で手札から墓地に送られるでしょ。でフォクシーチューンも自分自身を墓地送るでしょ。こいつらが光闇なんですよ。だから、まあ、もちろん相手のねビーステッド踏むっていうのもねあるんですけど、自分のビーステッドもまあもちろん出せるということで、今回は、パンクギミックを回していくデッキの中に、まあ、ビーステッドを組み込んでいるっていう感じですね。で、相性がいいのがね、やっぱねここにも選んだよね、チューナーとレベル2のチューナーとめっちゃ相性いいんですよ。ビーステッドってシンクロレベル8ができたりレベル10ができたりするんでね、めちゃくちゃ相性いいんですけど、特に相性がいいのはやっぱりねアサルトシンクロですね。召喚上、召喚権を使わずに出せる特殊召喚できるレベル2のチューナーなんで、ビーステッドと、まあ、アサルトシンクロンで、まあ、カオスルーラーに行けるというのは、まあ、他のデッキでもね結構使われてるとは思うんですけども、このギミックで8シンクロできるし、普通に パンクでも8シンクロできるんで、一応貫通札にもなり得るって感じですね、ここのギミック自体が。はい、で忍びネクロっていうモンスターがねこれめっちゃ強くて、墓地から除外されると特殊召喚できるっていうレベル2のチューナーなんですよ。でこれビーステッドのコストで除外してあげると特殊召喚できるんで、もうビーステッドのコストとして非常に優秀なんですね。忍びネクロプラス、ビーステッドで、まあ、8シンクロができるんで、ここめちゃくちゃ優秀です。はい、ということで、まあ、今回はちょっと一応2枚ぐらい入れてみてます。素引きするとそんなにね召喚権がいるんであんま強くないんで、まあ、一応、まあ、落ちてほしいですね。どっちかというとカオスルーラーのコストとかにしても蘇生できるんで、一応カオスルーラーとかビーステッドで除外したいから墓地に落ちてほしいカードなんで、まあちょっと2枚ぐらいにしてます。まあアサトシンクロは墓地落ちても、手札に引いても強いんで、まあ3枚にしてるって感じですかね。はい、ここの中7の枠はで、あとは適当になんか光闇強いモンスターやりたきゃいいんですけど、ちょっと ねカープライジングのねギミックがね多そうなんて感じ。ここはまあなくてもねまあいいっちゃいいんだけど、ただ例えばセアミンとかに、なんか誘発撃たれたときに、なんか、シャラクサイとか、引いてると貫通できたりとか、あと、緊急テレポート後打ちして、シャラクサイ出してからカープライジング行くみたいなこともできるんで、ちょっとね、貫通力がちょっと上がるんですよね、カープライジングとシャラクサイがあると。まあ、普通はなんかその動きしなくても、別にセアミンとディアノートで8シンクロしていけばいいんですけど、誘発とか撃たれたときに、まあ、一応カバリングして、一応8シンクロできるようになるんで、まあ、入れた方が個人的にはいいと思ってるけど、ちょっとデッキアップ枠とエクストラ枠圧迫するんで、まあ、オーソーなんて感じですね。はい。というわけでね、この非常に素晴らしいこのパンクとビーセットの、まあ、シナジーをご覧いただきましょう。デュエル、スタンバイ。なるほど。なるほど。とりあえずノーパンクだ。ノーパンク、オーガナンバーの効果。これは通る。なるほど。これちょっとセアミンとかフォクシーに妨害を当てられると結構厳しそうですね。とりあえずセアミン召喚、あーなんかあるな。効果通してください。お、通る。増字か、増字無限法要とかそっち系な気がするんだけどな。なんかあれでしたよね、オーガナンバーの効果に支援なかったですよね。ここに裏中、裏中じゃないと思うんだよ。多分増字だった、増字だと投げてるな。なんだこれ。あ、Bステッドだ。これ Bステッドだわ。オーガナンバー闇だから。これ多分Bステッドだわ、これ。なるほど。てことはだな。まあ、とりあえずルベリオン送っといて、まあ、一応、フクラクイン発動するか。どうしよっかな。Bステッドだね、これね。多分このなんか、チェーンでさ、なんか、手札誘発分かっちゃうの微妙だよね、このゲーム。だから、まあ、バレないように多分ね、オフにするとかいうね、ことやった方がいいと思いますよ、基本的には。皆さん。はい。
このゲームちょっと若干多分ここに打ってくるんじゃない。なんかチェーンでバレちゃうんだよね、何持ってるかとか。あ、やっぱそうだ、うん、このバレちゃうんだよなこのゲーム。その辺がまあしょうがないとこはあるけど、一応多分バレたくなかったら多分オフとかにした方がいいと思うわ、ボタンを。はいはい。でマグナムート強いですよ普通に。マグナムート強い、まあ、で一応ルーラーで効果発動できる。マグナムート、あーマグナムート強い。ルベリオンウララ、なるほど、これはもうルベリオン墓地送ってあるんでマグナムートですかね。そうですね、マグナムートですね。これはね、チューナーにアクセスができなかったんだが、まあ、一応福楽院でのドローがあるんでここで引いたら激アツ、結構可能性は高いと思うんだけどな。で、特殊チューンの、あ、違う、オーガナンバーを戻しながらワンドローと、自分の墓地のサロニールを特殊召喚するという効果。はい、さあここで福楽院の最強の効果が、発動されていく。でマグナムートの効果でドラゴン族がサーチされる。オッケー、いいでしょう。お前もマグナムートを使うなら俺もマグナムートを使うぜみたいなことある。でサロニール特殊神、神ドロー来た神ドロー来た、神ドローだ、神ドロー、これは神ドロー。さすがに8でいいか、8でいいな。これは神ドローすぎる。いやチューナーがね引けてるかどうかで結構強さ盤面変わってくるんですよね。特に一番強いのはやっぱりアサルトシンクロンです。はい、レボリューションシンクロンとか来たらレボリューションシンクロンも結構強いと思うけどね。でまあ、アサルト使いますか。でアサルト特殊してでシンクロ召喚していく、まあ、これはアクセルシンクロですね。アサルトとサロニールでアクセルシンクロをしてもう一回アサルトを蘇生して使い回していきましょう。でアクセルの効果発動、ちなみにアクセルからスタダダしていくっていう動き一応したいんだけどちょっと枠がなくてエクストラ効果入ってないですね。スターダストは一応入っとくとね、まあ器用な動きできたりはするんだけどちょっとエクストラの枠があまりもないという話があった。でアサルトとルベリオンでシンクロ召喚してグルールとバルネスを出していきます。オッケー。でだ、カオスルーラーの効果発動していいね。カオスルーラーの効果発動、光と闇を除外して特殊召喚。オッケー。でレベル8はちょっと残しておきたいのでマグナムートの効果で自分の墓地の光属性ゲームから除外して特殊召喚。でマグナムートの効果を発動、特殊召喚成功時エンドフェーズになんかドラゴン族サーチで2体で天球、こことここだね。はい。でこれビーステッドディスパテル来たらめちゃくちゃ強くなるんだけどな、この時多分。でアサルトシンクロの効果発動、除外してるとカオスルーラーが戻ってくる。オッケー。でレベル8のモンスターが2体、よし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 。まあ一応これね最大転換みたいな感じです、パンクビーステッドのこれが。正直楽園だったら多分希望回路タイタンギャラクシーも強いんだけど、モンスター、いやこれ難しいな、タイタンギャラクシーの方が強そうだな。まあ今ビーステッド入ってるデッキって何でもあるんだけど、まあ多分楽園が一番多いんですよね。なんで一応楽園融合を止めれる多分、タイタンギャラクシーがの方が強いと思う。ちょっとねこれやっちゃうと上に重ねられないんですよ、あれをギャラクシーを。だからちょっとそれがめんどくさいんですけど、要は素材を外す効果をなんか若干使いづらくなるっていうか、ギャラクシーアイズの上に乗せれるモンスターっているんだけどギャラクシーだからタイタニックは。ちょっとねそこがね、バルドリクかな、バルドリクの方が強そうですね。バルドリク持ってみましょう。で相手特殊召喚成功してきたらマグナムと特殊召喚してでどっかフリーチェーンでバルドレイク出してサロニールも出してみたいな動きすれば、まあ、結構モンスターは並ぶから。ワンドローも入るしね。一応エフトウェーラーあるんで結構妨害数は割とかなり1,2,3,4,5 妨害ぐらいは、まあ、一応バルドレイク入れたら6妨害ぐらいは構えられています、今のところはね。はい、デルベリオンか、オッケー、デルベリオンオッケーです。 B セット1枚ぐらい食らってもまあなんとかなりますね今の感じだったらね、まあ、カオスルーラーの運ゲーになるからそこをちょっとある程度ヒットしちゃっていけないけどね。
セット。やべえ、ちょっと、あーやっちゃったー。いやそうじゃねえかなと思ったんだよライは。いやミスったマジで今のは。いや今のは完全にミスりました。いや今のは出し、いやちょっとねオンにするの遅かった俺ごめん。あのボタンオンするの遅かった。いや今ちょっと焦ってボタンオンにしたらマジ遅かったわ、最悪。いやこれねビジテッド出して破壊することできるんですよ今のセット。マジでセットはほんとアルバスを警戒しないといけないんだよな。今のはミスったマジで。これボタンオートにしとくとこうなっちゃう。これはい相手も相手めっちゃピースと思ってんじゃん。まあサロニール出してまあなんとかして回避していくしかないか。なんとかして回復していきましょう。きっちいなこれ。いやあのねあのセットの瞬間にボタンオンになってると一応こっちで優先権多分あの来るから、そこでビーセットらしいセットカード破壊することできるんですよ獣で。そうすると多分アルバスがあの破壊されるから今の状況は起きないんですよね。マジでセットあーうらら強いナイス。いや今のはねマジでそれをやるべき。ごめん今の俺のプレイングミス。いやマジでねボタン一生オートにしといた方がいいわ楽園は。マジであれがあるからルベリオン OK。まあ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 仕方ないか。ルベリオンは普通に獣で破壊した方がいいですね。あいつで獣を置かれたり副楽園を置かれるとまたそれはそれでめんどくさいので、まあ、サロニールで相手のルベリオンを破壊する。で一応楽園融合も止めれるし、まあ、まだまだバルネス使ってないんでどうしよっかな。獣っとくのありだな。獣っとくのありですね。獣っとくのありですね。獣送っといてで獣セットすれば一応獣の破壊効果は単位じゃないんですよ一応ね。なんでまあ一応送っといてさあどうする。てきた5枚のきついな。あオッケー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 。でレナテス効果、まあ、それはいいかな別に。融合はどうぞ。楽園融合引けなかったパターンですかね多分。でそれを召喚権多分アルバスに使ってるから相手な多分アルベルとかいても多分召喚できなかったんだろうな。オッケー。危ねえなんか巻き込まれたけどなんとかあった。なんだ危ない焦ったクソ焦った。で多分ビーセット2体いるんだっけ。1体だっけ2体だっけちょっと覚えてねえや。でパンク捨ててパンク持ってくる効果でセアミン一応セアミンを召喚する前にカオスルーラー出しに行くか。カオスルーラー効果戻したいやつを戻せばいいのでどっちかってこの天球とかの方がいいかな。天球とオーガナンバーかな。これ除外してカオスルーラー出していくでサロニール効果発動していくでカオスルーラーこうやって OK でこれでカオスルーラーは出てこれないけど踏んだ一応で副楽院でカオスルーラー戻しましょう。で副楽院効果これもう一回カオスルーラーすればいいからこれ相手がなんか勝手に除外させてくれたら戻しましょう。これですね。でもう一回副楽院の効果発動して自分の墓地からサロニールを特殊召喚。もう一体いいんだよな確か。もう一体なかったっけリセット。まあもう一体一応バロネスで止めれるんだけどね。でサロニール特殊 OK で副楽院効果1枚ドローでドレイドブルーム効果。あーじゃあバルドレイクでいいよ。バルドレイクでもう一体もしいたらバロネスで止めよう。まあいるわけないと思うけど OK これでもう相手妨害ないんじゃない。なんだこの B ステットの応酬。B ステットの応酬がすごい。で、セアミンの効果発動でこれでもう一回フォクシーチュー持ってきてでフォクシーチューの効果発動手札一番捨ててはいでパンクを出す。一応2回出せるようにしてるんですけどディアノート。まあ、これ1枚でもまあ別にいいんですけどね。まあ、このこういう3ターン目とか4ターン目くらいにもう1回8位進化を出すことができるんで一応入れてます。ディアノート2枚ね。で、カオスルーラー効果発動でディアノート効果発動で自分の力パンクを特殊召喚できる。 OK よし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 
強い強い、めちゃくちゃ強いじゃん。アスタルトシンクロも来たじゃん。よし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 、これは強いでしょ。なんなら殴って勝ちか。殴って勝ちですね。バトルフェーズ、あー、バロネススバラ使ってねえか。バロネス効果、サロニール破壊、オッケー。で効果どうぞ。いいよ。オッケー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 。でこのビーステッドの応酬楽しいね。バトル、おいおい、対戦ありがとうございました。ビーステッドは基本アトラス有利だね。なるほど、龍一。なるほど。まあ、初動はないです。ああ、増殖する G。動かない方がいいか。増殖する G、動かない方が。まあ、B ステッドが一応引けてるから、一応相手が光闇デッキだった場合は3枚くらい除外できるんですよね、これ。いや、これ、1枚ドローさせるよりも、1枚ドローさせれば相手手札5枚で勝負してもらった方がよくね、これ。何もせずにエンドだわ。うん。何もせずエンド。これあんまりこういうことしないけどね。普通は。まあでも何もしないエンドが、1枚もドローさせないで B セットたちに頑張ってもらう方がいいんじゃないかな、これは。さあ、相手の増殖する G、ドローフェーズの増殖する G に身動きが取れず何もできませんでしたが、一応私の手札には B セット君たちがめちゃくちゃ来てるので、おっと、なるほど、やりますね。やりますね。アイテム B セットあると、なるほど、バルドレイクいいだろう。ってことはこれ相手さ、相手あれだよな、あ、え、そうね、光闇、そうね、光闇、そっちか。なるほど、儀式か、儀式タイプか。なるほど、儀式タイプ、儀式タイプか。これなんだろうな、ドラグマとかですかね、今現状だと。あ、ドラグマだ、俺初めてだったかもしんねえ、ドラグマ。ランクまで新カード来てね。マジでさ、アルバズワの効果がさ、楽園環境で全然使えないんだよね。なんか相手にさ墓地を落とさせるとさ、なんかやばいこと起きるからさ。いやでもこれ結構きついぞこれ。いや、場合によってはきついな、普通に。ドラッグマトリックスがあるとかなりやばいわ。うわ、きつっ。いや、これやばいな。エクストラめっちゃ返されんすよ。あのね、楽園とかだったらいいけどね、こういうね、なんかエクストラ結構ね、破壊されるときついテーマはね、割とね、このドラッグマトリックスとアルバツアーのエクストラデッキ破壊で8枚くらいエクストラ破壊されるんですけど、これやられると結構きついんすよね。ドラグマーター、はい。アルバゾア出してくる感じかな。あー、アルティマ強力か。なるほど。レベル12として扱うから、アルティマ強力送って、まあ、でも、光闇属性だね、これ。光闇は送れてくれたから、まあ、一応多分、ベースセットは出せるんで、ワンキルは多分、されないかなって感じする。で、アルバゾアいいでしょう。いいです、いいです、いいです。で、アルバゾアの効果ももう通すしかないです。どうぞ。いや、これ、カオスルーなら抜かれるのマジきついな。これでさ、この後マトリックスの効果でもう1枚追加で、こっちのカードか向こうのカードかどっちかをね、送れるんですけど、いや、これ俺のカードやめて。あ、自分危ねえ。自分のデッキなんだ。オッケーオッケー。まあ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 、カオスルーラー抜かれるよりかは相手のデッキを送られた方がまだいいね。多分これだって送るのさ、ペガサスとか、まあ、アーデックとか、そういう系のモンスターでしょ。多分ね、こっちのね、鎖破壊してくるのにだってまだギリ耐える。あー、なるほど。アーデックを送って、まあ、儀式モンスターを持ってこれるというか。はいはい、いいよ。はい、ドラグマカブルね。オッケー。で、カブルで、あれかな、あいつ出てきてワンキルとか取ってこようとするのかな。まあ、多分ビーセット3枚いるんで大丈夫です。あー、オッケーオッケーオッケー。ワンキルは取れないね、じゃあ。ワンキルは取れない。儀式素材が、儀式モンスターかがいないのかな。カブル、は一応墓地の素材も使えるんで、アルバザーとかもう一体いれば一応達成るんじゃねえか。まあ多分いないんだろうな、儀式が。まあ、とりあえずちょっと4000を受けるわけいかないから、一回デクレアラーを除外するか。デクレアラーを除外しておこう。で、
特殊召喚 OK。 相手 B セットあるかどうかまだ分かんないか、こっちに持つないもんな。でマグナムと効果発動で、ドラゴン族モンスターをサーチする。相手ドラゴン族じゃないからな、吸えないんだよな。アリバスが入れててもね、アリバスをピン刺しするのはありなんだけどね、これ一応アリバレナツ入れてみたいな。まあちょっと枠がないですけど、エクストラの。はい、セット。パニッシュメントが一番きついかな、このデッキは。パニッシュメントとかが一番きつい。で、ザ・ビーセット・リベリオンも持ってくればよろしいかな。とりあえずね、さっき除外されちゃったもん。なんで、まあ一応ビーセット・リベリオンを持ってきまして、で、我のターン、ドロー入る。オーガランバー来た。オッケー。一応初動は来た。ただ、何の効果もいけない。3000マジでうざい。で、なんか、モンスターの効果一切受けない。アルバサーとかいう激やべえモンスターは、獣で勝るしかないですね。基本的には。楽園の獣。魔法トラップカードに対戦一切ないんですよ。アルバゾマって。それがマジで弱いとかなんだけど。で、ドロイドブルーム持ってきて、で、オーガナンバー発動。さあ、オーガナンバーの効果。あれ、なんだろうな、あの癖カード。なんでもあんだよな、でも正直。俺が展開してないから。わかんねえや。なんか、一生チェーンしてる気するんだよな。一生チェーンしてる気がする。パニッシュメントとかだったら一生チェーンしねえよな。で、セアミン効果は？これ通してくんねえかな。通していただきたいです。これ。お願いします。あなるほど。ドリスね。つらいね。あ、つらいね。ドリスね。なるほど。いや、もう一枚パンク引いてれば貫通できるんですけど、ちょっとね、これどうしようかな。じゃあ。サロニーじゃなくてドルイドブルームだな。これドルイドブルーム出して、ドルイド出す。で、まあ除外するのアーデク。相手のね、エクストラモンスター消した方がいいんですよね、基本的には。素材にできちゃうんで、カブルで。だからちょっとそこを、ケアしつつ、でドルイドブルームをリリースして、リースペットルベリオンを特殊召喚で、ドリドブルームが墓地を借りたんで効果発動で、フルルドリスは効果受けるね。フルルドリスは効果受ける。アルバゾアは効果受けないし、なんだっけ、ファイナルシグマも効果受けないから、今しょれるのはフルルドリスのみと。厳しいですな。で、ベイステッド、サロニール効果で、でもひたすら相手の、墓地消した方がいいでしょ、これ、多分。相手の墓地一生消していこう。で、はい。で、効果で、一応、後ろを、割れないんですけど、あれ技はほっとくとやばいんで、まあ、ちょっとこれを破壊させていただきますね。で、サロニール効果、まあ、一応、副楽園ですね。これは、はい。で、お前、じゃあ、ファイナルシグモをどうやって突破すんだよ、みたいな話じゃないですか。いるんですよ、最強モンスターが。あらあら、最高エンドパニッシャー作業で、バトルフェーズに移行するぜ。最高エンドパニッシャーの効果、打点が超絶アップ。ブルルルルル、これ殴ると逆にやばいから、これ殴んない方がいい説ある。殴んない方がいい説イズある。メイン2エンドですこれこうですね。これはね、相手意外ときついですよ。これ、今、サイコエントパニッシャー、俺の方がライフポイント少ないんで、何の効果も受けない7100っていうね。相手が発動した効果ですよ。相手が発動した効果を何も受けない7100 で、バトルフェーズに入ると、さらに3600ポイント打点がアップして1万くらいになります、これ。このモンスター。これはかなり強いデッキ。さあ、ドラグマトリックス。いやー、でも言うて、やってること強っ。でマトリックス効果で、儀式の、そっちの方のね。はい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 。クエムちゃんの方ね。クエムちゃんの方を、サーチしてくると。オッケー。それと、これドラゴンマトリックス相手のフェンス上にモンスターがいると2枚サーチになるっていうの、意味わかんないぐらいぶっ壊れてる効果があってさ。これで、エクレシア持ってきて、で、エクレシアで、なんかドラゴンカード持っておりますね。
はい、いいでしょう。相手とデクスがね、俺はサイコエンドパニッシャーを信じる。お前に俺は抜けるのか。クラクインの効果を発動するぜ。クラクインの効果でドルイドブリムを特殊召喚していこう。OK、 これね、いや、なんだかんだなんとかなるな、これ多分7100何の効果も受けないおじさんがめっちゃ強いからまあ実質1万3600上がるから1万700ですね。1万700何の効果も受けないおじさんが勝つから、で相手多分サロスエレスとかあの出せないんで、もうあのエクレシアの効果使ってるんで、だからもうこれ多分無理で、まあ、一応エクストリッチ破壊するとかはできるかもしれないけど、マトリックスで儀式したらね、で多分ね、あーカブル OK で、カブルは普通に墓地から除外するかフィールドから行くか手札から行くかしかなくて、墓地はエクストラモンスターしか使えないんで、今何もいないからエクストラ使えなくて、あ、オッケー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 、全然いい全然いい、それは全然いいいいですよ。で儀式モンスターが爆誕する。え、でもさ、これさ3500くらいになるわけでしょ、多分3500。アルバスセイントオッケーです。アルバスセイント効果、2体のモンスター、え、それ攻撃強じゃなくていいの？はい、まあ、でも7100あったらやばいか攻撃強じゃできないか。え、それさ、上がるのってさ、これアルバスセイントしか無理でしょ。これ多分ね、ファイナルシグマの打点は上げられないんですよ。何の効果も上げないから、ファイナルシグマが。さあ、何も受けませんでしたね、相手やっぱり。でこうすると、もう世界終わりますよ。ドルイドブルーム効果発動して、ドラグマトリックスを破壊する。で、そうすると何が起きるかっていうと、ドルイドブルームの効果で、墓地を送られたんで、相手のフィールドのモンスターを墓地を送るという効果がある。はい。はい。さあ、どうしますか ?7100。何の効果も受けない。で、バトルフェル中に3600打点がアップ。1700。サイコエンドニキ強っ。このデッキ楽しいっすね。パンクギミックって本当はすげえな。マジであのカオスルーラーとそのレベル8が並ぶのギミックがマジで優秀だな。これ本当に何でもできるわ、このデッキ。いろんなことが、まあ、墓地小屋系のギミックとはもう全部相性がいいし、ね、めちゃくちゃ強いね。ああ、でカオスルーラーなんで生きてんだろうみたいな話だけどね。あの海外遊戯王 TCG の方では、ちなみにアサルトシンクロンがね、ないんですけど、 TCG の方ではなんか話に聞いたところによると、なんかカオスルーラーが生きててなんでアサルトシンクロン許されてるのか意味わかんないらしいですよ、海外遊戯王の方では。なんかちょっと TCG と OCG の制限って結構違くて、なんかね、カオスルーラー海外プレイヤーはカオスルーラーいけたのにアサルトシンクロン許されて意味わかんないとなってらしいですよ、どうやらね。まあアサルトシンクロンはね、マスターデュエルだったら使えるから、あの海外プレイヤーもなんで、まあ、強さを体感していることなんじゃないかなと思うんですけど、今ね結構違うんだよな、海外の遊戯王って制限が。あ、最近ね、あ、そうなんだと思ったらね、キャノンソルジャー生きてんだね、TCG って。なんかね、ツイッターで見たんだけど、キャノンソルジャー入りのなんか射出デッキがなんか大会でベスト8入賞したみたいな、なんかそういうツイートが流れてきて、あ、生きてるんだって思った。はあ、これは、ウィンコムーブですね、いわゆる。これはですね、ゲールドグラを使ったウンチカスデッキと言っていいですね、これは。はい。一体何をしたいんでしょうかね。オットアイズグラビティドラゴンだと。オットアイズグラビティドラゴンだと。あれじゃん、著作権料徴収に行きじゃん。やばいことしだした。そういうことか、そういうデッキか、やばい、それは、いや、それはやばいな。何を墓地に送ってるかと思ったら、これアサルト、アサルト、アサルト食うよな多分。アサルト、アサルト、アサルトで多分オットアイズがめちゃくちゃサーチしてたんで、多分儀式されるんですよね、俺。こっから3回くらい。
やばいね。あーなるほどね。カード発動すると、55577だから3600円ですね。3600円を払わないとカードの効果を発動してはいけないらしいです、モンスターの。あいった何持ってくればいいのこれ。いって死ぬんだけどもう。あ、待ってこれさ、だってこれさ、いや、ミスト見せたらキャンセルできんのこれ、キャンセルできんの。これ8出してサイコエンドパニッシャー出したらいけた説。いや、これサイコエンドパニッシャーっていけないじゃん。でも効果発動するか、モンスターの。いや、でも打点が高いぞ。サイコエンドパニッシャーあったらいけた説あんだこれ。こいつでは突破できない。こいつでは突破ができない、この盤面を。うわ、最悪、これワンチャンあったわ、マジで。これマジでワンチャンあったわ。